やった失礼します。うわー、おーべー、すごい、あー、ひめちゃん、お願いします。遠路はるばる来てもらってありがとうございます。バスケ大好き花子岡部です。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。はい、バスケ大好き桜井ひな子です。お願いします。お願いします。バスケ大好き、はい。お二人はテレ朝の公式サポーターとかでは全くないんですが、はい、あのバスケの魅力を伝えてくださるということで来てくださいました。そんなしっかり否定しなくてもね。ここ全くない、まあ、いろいろしてますよ、バスケのお仕事、テレ朝さんの中継とかはしてますけど、はい、肩書きがね、はいはい、公式サポーターではないないっていう、はい、肩書きがないっていう、なんでどういうモチベーションで来てくれるの。公式サポーターではないけど、バスケの魅力をね、そうですね、もうメジャーお二人に伝えるっていう、はい、その一本だけで来てくれる。そうです、そうです。一番健やかかもしれない、ね、お二方とあの、キョコロヒーのお二人とは関係性は、私はだってひなちゃんね、番組もレギュラーずっとやらせてもらってたし、はい、もう 2、3年ぐらいかな、そうですね、まあ、前からお友達。いや、本当は今日マスカット持ってきたかったんですよ。何ですか、マスカット。岡山のね、あ、岡山の今旬で、はい、はい、そんな手土産持ってこさせるような関係なの。そう毎回絶対持ってこいよ、手土産を。優しい。でも岡部ね、同期で、はい、同期で仲良し、もうテレビ出る前から、うん、私はヒコロヒーさんほどっていう関係じゃないんですけど、うん、あの岡部さんが1回だけ、あの、ご一緒させていただいたんですけど、はい、もうその1回だけで結構親友レベルまで行っちゃって。過言ではないですね。え、過言ではない。あの、もう胃袋が一緒だったんですよ。胃袋、はい、あ、飯の話してた、飯の話。でも胃袋が男子大学生だったんで。チゲ味噌ラーメンうまいよねから始まって、うん、もうそっからもうお互いチゲ味噌ラーメン、カップラーメン出たんですよ、はい、だからやってるなと思って。そう、嬉しい、よかった。しっかりお仕事にしてんだと思って。私チゲ味噌ラーメンのカップラーメン決まった時、最初に岡部さんに絶対言いたいと思ってたんですけど、はい、なかなかお会いできなくて、コンビニで、あ、やってるなと思いましたよ。コンビニ店員にとって、あ、そっか、仕事になるんだチゲ味噌ラーメンって って思いました。よかった、伝わってて。でも岡部ね、同期で、はい、テレビ出る前からライブね、一緒にやって、中野 あのアルミホイルで作ったスタジオが、あ、違う、アルミホイルで作ったスタジオ、アルミホイルで作ったスタジオだよ、ね、立たれへんから、銀紙スタジオがあるの、中野の銀紙みたいな、ね、奥、中野の奥の奥にあるんですよ。 そこで一緒にライブやったりとか、ね、もう本当に古くからのもうお付き合いという、はい、ひなちゃんと京子どうですか。初めまして。あ、そうなんや、あの、同い年なんですよ。あ、そうなんですか、はい、いや、あら、お願いします。初めましてすぎる。絵に描いたような初めまして。嬉しいですね、今日は楽しみですね。はい、お二人はあの、どれくらいバスケが好きなのかっていう。僕も小中高、うん、バスケでずっとキャプテンで、はい、嘘、僕ずっと小中高ずっとキャプテンです。嘘、はい、上手いとかじゃなくて、一番汗かいて練習頑張るからっていう理由で。あ、好感度が高い。好感、そうです、あいつが一番練習頑張るからっていうのでキャプテンで、で今も、最近自分でバスケの YouTube チャンネル立ち上げて、はい、第1回目にその日本代表の富樫選手をゲストに、はい、ブッキングできて、ちょっとでもバスケを金にしようとしてちょっと話変わってきてますけど、僕もうバスケを盛り上げたいという気持ちで、あ、盛り上げたいという気持ちで、決してお金にしたいとか、そういうことではないんですね。そんな、はい、お金の匂いし始めたら怒ってください、皆さん。あれを壁って、はい、え、ひなちゃんは。私も幼稚園から高3まで13年ずっとやって、幼稚園からやってんのか、父がバスケのコーチしてるんで、その関係でもう早くから入れてもらってたんですけど、運動神経バリバリなんよね、もう、うん、多分あの、この女子の中だったら、あの、はい、この女子ってこのスタジオこの空港の空間の女子であれば、ただ一番いや、めちゃくちゃ上手でした。ね、なんか一緒にバスケやらせてもらったこともすごい、マジでガチ勢で、はい、じゃあもうほんまにこうガチのバスケファンの2人に来てもらったという、うんうん、はい、ちょっとまずは、はい、キョコロヒーのお二人の、はい、バスケ知識をどのくらいなのかっていうのを測るクイズをさせていただいてもいいですか。いつもこの番組で野球とかサッカーとかで、はい、その常識クイズみたいなの出されて、はい、えらいその見下されんのよ、最初に。最初にまずもうセットポイントとして見下しっていうのを作られてから始まるんやけど、ちょっと今回は手応えあるかもしれない、はい、あ、ぜひ。ということで、バスケの超常識クイズ第1問。レイアップとは、うわ、
走りながらほにゃららすること。わ、これ聞いたことないわ。これだってあのほらスラムダンクのさ、はい、ね、あ、そうです、そうです、はい、一番最初に覚えるやんな、はい、スラムダンクで花道が死ぬほどやってたやつやんな、はいはい、そうです、じゃあ分かるわ分かるわ、はい、あら分かる分かる、はい、オッケーオッケー、いやお前考えろ言っていいですよ、考えろ、わしは分かった、はい、なんかこう回ってパスするやつですか。あ、回ってパス、回ってパス、ターンターンターン、クルッパみたいな、ありますよねバスケで。いや、あんまないかもしれないですね、めっちゃ見ますよ私、怒られますよね監督にそんなにバックターンですよ多分、バックターンか、なんかこう、はい、こっからなんかこうくるっと、これですよね、はい、多分 こいつですね、 あ、それそれ、うまっ、うまっ、うわすごっ、かっこよめっちゃかっこいい、軽いんですよ、軽い、はい、今のです、今のです、今のではないです、今のではないです、ヒント、はい、ヒント、あの片手で、片手で、まあそうですね、基本片手で走るってことはドリブルってことですよね。そうです、そうです、走りながら、いや片手でシュートすることですか。正解です、出した、お見事ちっちゃい声で出したやん答え走りながら片手でシュートすること、あ、こういうやつか、よくある花道がねずっとやってたやつやな。ちょっと桜井さんのやつを見せてもらってもいいですか。置いていく感じで、あ、鼻道こういう、そうそうそう、感じゴールに置く感じって言ってた、はい、感じで、基本もうこのシュートがいっぱい出てくるんで、レイアップが、うんうんうん、はい、はい、ちょっと一つずつ覚えていって嬉しいです、なんか、うん、はい、勉強になるわ、オッケーオッケー。続いてバスケの超常識クイズ第2問。トラベリングとはボールを持ったままほにゃららしてはいけないというルール。結構知名度高いよね、はい、そうです、だいぶだいぶ知名度も、ね、私ちょっと待って、いいよ、オッケーオッケー、言って。3歩までしか歩いてはいけない。正解です、なんとまさか正解されると最初いいですね、はい、もうちょいなんかあって欲しかった気持ちはあるんですけど結構一発目でね、ガチで、はい、そう、はい、うん、これはもう基本ですね、オッケーオッケー、はい、3歩以上歩いてはいけない、これはなんでなんですか。これはなんでというか、まあ、歩けるとも面白くないかなっていう、そういうラグビーとか同じになっちゃうじゃないですか、はい、でもその15歩とかでもいいわけやんか。15歩、いやいや、そうですね、でも3歩3歩、うん、まあ、シュート打つのも大体このワンツーのステップのやつですけど、うん、そっから1歩増えちゃうとちょっと、あ、でもなんか良かったよ今の、はい、今のなんか良かった良かった、はい、なんか良かったよ、ちょっとこのやっぱこの稼がやっぱりバスケの魅力というか、ボール持ってから 1,2、ね、歩でどれだけシュートに持っていくかっていうのが醍醐味なんで、3歩以上歩いてはいけない、そうです、うん、なぜなら醍醐味だから、醍醐味だから面白くなくなっちゃうから、なるほど、なるほど、ラグビー、ラグビーになっちゃうんで、ラグビーになっちゃうから、アメフトとかなっちゃうから、了解、はい、うん、ここからは岡部さん桜井さんのプライベートバスケの未公開トークで、別府智彦が、智彦さん、はい、ディフェンスうまいんで、お、ディフェンス、はい、ディフェンス売りにします、やっぱ日本代表もディフェンス要ですから、でポジション的に言うと、うん、原選手っていうディフェンスのスペシャリストがいて、原選手を我々のプライベートで例えるなら別府智彦ですちょっと詳しくないから私知らん人を知らん人で例えられてるぐらいので、さらにベンチメンバー、どんここのヒロ、誰誰やねん、知ってる人で例えて誰ヒロが、あの本当に横浜選抜も入ってたんで、うん、でそこ代表で言うと川又選手っていう若手の子で、うん、本当にムードメーカーというか、うん、で今本当にどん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 若くて伸びてる、強化試合の間にもめちゃくちゃ成長してる子がいるんで、うん、まさにドンココのヒロですまさにドンココのヒロですって言って、はい、その選手の方喜ぶんですか伸び盛りなんでやっぱ盛り上がります、とにかく伸び盛りだという、はい、ヒロが入ることでなんかバスケが本格的になるっていう、そうなんや、はい、確かに、ね、ストリート感が出るっていうので、確かに、はい、評判です、見栄えはグッと締まりますね、一番声出すから、嘘、はい、切り替え切り替え、ファイター間に合う間に合う間に合ういいね、間に合う間に合うって言ってそのまま本当自分体身を挺してこの、スラムダンクのあの桜木が背中怪我したあのシーンをそのまま、いいね、すごい、間に合う間に合う、有明の体育館で忖度ないんですよ、お、一切女の子やからとかどうこうっていうのがないんや、はい、最初はなんかやっぱり
桜井日奈子さん来たってなって、それやっぱ若手が色めき立って、いやそりゃそうよ、その球技大会みたいな部活のその学校のその緩くなった女子にいいとこ見せないとみたいな感じの雰囲気だったんですけど、あまりにもガチすぎてあこれやばい、ちょっと見せるプレーしてたらやられるぞって全員が気づいて、もう忖度いらないってなっての今。はい、なるほど、すごい。あとなんかその弱くても優しそうみんなが、うん、めちゃめちゃ楽しいんですよガチだから。だからここに入ったら多分すごく楽しめると思いますよ。ひらちゃんでもわしの性格割と知ってくれてるやん、はい、いける？いけますいけます。本当って言っても大丈夫です。大丈夫下打ち OK、 下打ち OK、 全然大丈夫。いやどうだろう、え違うだってみんな強いからすごい絆が生まれてるじゃないですか、うんね、弱い人一人来たら多分絆崩壊します。えだるい、だるいもん大丈夫です。あいや絶対大丈夫、絶対大丈夫。本当、まあその別で、うん、その我々がもしかしたらでも特訓みたいな感じで特訓ガチ、ほらやっぱりガチ特訓はやらせてしまうかもしれないですけど、仕事終わってたまの、はいはい、たまの休みの日にバスケ行ってガチ特訓される、はいはい、ちょっと200本インしようかみたいな、やばいやばいやばい、はい、200本入れるまで200本イン、今日シュート練習しようかみたいな、それだってもうガチだから。そっか、はい、バスケ大好きなんで。いやでもちょっと行きたいね、これは行ってみたい、はい、ぜひ。めっじゃあ誰よりも早く喫煙所とか探すのは早いですチームの、ないのスポーツ施設だからなかなかないです。ちょっと奥の有明の駅まで歩かなきゃダメだったりしますけど、はい。